想像を生み出した波乱の数々、ぜひご覧ください。Thank you.
つストーリー、狙った獲物は必ず奪う。突如現れた3人の怪盗たちが夜空の宝石たちを狙っています。彼らを追いかけるベテラン警部はついに追い詰めました。巧みにすり抜ける彼らを捕まえることができるのか。さあ、手に汗握る逃走劇